んの実話というテレビにも出演したまさにイケメンライダーです。さあ同じく規定演技、まずはバックフリップという縦回転のジャンプしかしません。さあその規定演技バックフリップという縦回転だけで、彼の一番の特徴はそうまさに得意技、高い高いジャンプなんです。さあその高さがあるジャンプ、皆さんにご覧いただきます。それではもう間もなく彼の1分間の持ち時間スタート。さあこれから始まります浜中江直也、このディフェンディングチャンピオンの技見せてくれるか、皆さんの目の前で、そしてジャッジの目の前で、皆さん高いのご注目。あ、なるほどね、1分間の時間きっちり使うのね。そして一番いい高さのあるジャンプを持ってくるつもりかな。なるほどね、リーダーがねあれだけ飛びましたから、福田紀夫選手が飛びましたから、じゃあ自分はということでしょうか。さあそろそろ来るか、高さのあるバックフリップ出た。さあ皆さん、このバックフリップという技で彼とは違うね、福田紀夫選手とは違う高さがありました。そして何よりこのねきっちりと着水するだけの余裕があるという、あ、もう一歩行っちゃうか、まだもう一回行く。お、2人目の浜中直也は2本目。さあここで1分終了、1分終了です。聞こえてるかしら。レッドフラッグ振ってください。1分終了です。あー、もう一回高い。しかしこれはジャッジに入るかな。さあということで浜中直也選手の規定演技バックフリップでした。どうでしたか皆さん。同じくじゃあ、はい、同じように皆さん浜中